かでは戦えないんで、あの上に上がってきてます。やめてよ。ほい、ということで今回もやっていきたいと思います。じゃあ今回は、こっち、埴輪くん。埴輪くんの方に行きます。動物の森シリーズ、埴輪くん。相手は横必殺技をよく使う。村人との対戦やね。よし、頑張っていこう。ブーメラン持ち込み、アイテムピッチャー、足攻撃強化。ブーメラン持ち込み。よしよし。行きましょう。横必殺技。村人ね。なんか狂気じみてるな、顔が。目が赤いから。いや、なんかあれだな。こう、シーク使ってたら、みんななんかめっちゃちびっこなんだけど。超絶ちびっこなんだけど、この飛び盛りのキャラたち。あ、待って、それ欲しいです、私。待って、欲しいって。あ、どこ行った、私。ちょ。あ、やばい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 。こっち、こっちおいで、こっち。てかさ、私のブーメランどこ行った？え、ブーメラン持ち込みやったよね。なんか全然使った記憶がないんやけど。誰の攻撃今の。姿勢さん。ててちょ。やめてよ。ちょ待って、ここ。危ない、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 危ない。ああいうね、間の。そう。待って、アイテム。ああ、この盾はシークに似合いそうな。そして燃やしてく。ちょ待って、後ろの君らもちょっと邪魔なんですけど。ああ。ここ。さっきからね、逆方向ばっかり三つ燃やしよるような気がする。ああ、ちょ、見えづらい。ちょ、見えづらいよ。どこ行った私。はい。でさ、自分が吹っ飛んだような気がしたけど。しずえさんとした。ああ、やっぱりあれしずえさんの技なんや。なになに、あ、星っていうか、ステッキ。星って。なんかさ、あれじゃない、しずえさんめっちゃ強いってさ、ああ!Twitter 上で話題になってるよね。エゴールなんやけど。エゴールなんやけど、関係ない。ちょ。あ、ふぅ。あ、この先もなんか、続くの。繰り返すの。もしかして。獲得、埴輪くん。装甲弱化。パワーが意外と強かった、ちょっと。思ったより強かった。1000いくんやね。他のキャラでも1000いかんのおるのにさ、まさかの埴輪くんで、動くん。その場でなんかぐねぐね動きよるとこしか見たことないけど。ほい、それじゃ、あー。何あれ？なんかめっちゃ光おらん？何これ？お！破壊できた！よし。さあ、この中身は、お、ギャラドス！空中攻撃強化。空中アイテム攻撃の強化。何あれ？なんかスイッチ？ん？何何何何何？またしても何かしら起きるの？ちょいちょいなんか起きよるけどさ、何が起きてんだか全くわからんのよね。あ、これなんか解放できるのあるな。結構すぐ近く？ん？でもあれどっから渡っていくんやろ？え？巨大な結界が道を塞いでしまった？なんですって？なんですって？どこそれ？結構近かったよね、今の。これなんかスイッチじゃない。ほらほら、なんか押した。そして、また何かが起こると。あ、なるほど。スイッチを押したら、そこを解放されていくんやね。てか、最終目標はどこなの？あっこなの？今のとこなの？なんかこっちからも行けるようになった。とりあえず、カッペイさん！よし、行こう。自分が溝に入ってすぐ溺れるようになる。入ったら急いで飛び出せ。ステージ全体に強風が発生、ファイターが飛ばされる。嫌だ。嫌だ。あ、違う。違う。ちょ、待って、ここ、たぬき地にしてたの、私。たぬき地どこ行った？いや、別に、どれでもいいんやけどさ。どれでもいいんやけど、あ、そうそう、ちょっと待って。使った順にして、はい。で、これにすればいいんだね。で、こっち側が、スイマー、ステージ、強風、軽減、空中攻撃。
最強やん。最強かどうかわからんけど。よし、頑張ってこ。あ、てか、カッペイさんの歌流れ夜。めっちゃいい。カッペイさんの歌とか超いいやん。何？何が爆発した今。私が爆発したの。こいや。こいや、こいや。へっ。へっ。ふぅ。なんかジャンプ力も結構あるよね。シーク。あれ何なの？マジで私空中でなんか爆発するんやけど。あいつの攻撃？うん、いい、いいの。ふっ。なんだそれ。その乗り物一体どこから？めっちゃ普通に復活するんやけど。ほいやー、けい、蹴り上げる。なんかさ、定期的に飛んでいきよらん？中身？全然戻ってこれよらんやん。早く戻ってこいよ。あ、アイテムが落ちよんか。なるほどね。そういうことか。そしてまた爆発してよ。なんか知らんけども。え、何が爆発してんだ、あれ。え、別に、あれよね。なんか爆弾みたいなのないよね。攻撃、え、なんだなんだなんだ。あ、危ない。お、溺れる。助けて。はあ、なんか一応回復アイテムみたいな飛んできよね。はあ、めっちゃ回復アイテムっぽいのが。あ、あれを投げてるってことか、あいつが。ちょっと待って。はあ、はい、ほい、ほいよ、ほいよ。あれが爆発しよるってことかな。なんかカラクリ、カラクリ人形みたいな。さすがに水の中では戦えないんで、あの、上に上がってきます。やめてよ。やめて。せっかく上がってるんだからさ、突き落とさないでもらっていいですか。ちょっとあれか、もうちょっと広い足場の方に戦った方がいいかな。いやー、やめてー。彼方に飛ばされる。ちょ、あの、こっち、こっち、こっち側に来てもらっていいですか。よいしょ、よいしょ、よいしょ。はい、こっち、こっち、こっち来て。こっちの方が広いから。はよこいや。はよこいや。あー、やめて。つら。あ、溺れる。お、て。あ、やばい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 。あ、やめてください。ふぅ。そして泳いで。あ、ちょ、あ、待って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 。はい、上がらせて、上がらせて。いっ、あ、ダメや。全然ダメやった。空中じゃねえわ、水中だからか。つらっ。超絶つらいんやけど。何、相打ち。相打ち。いや、やめて、やめてください。水中つらい。なんてこったい。普通に飛ばされる。へい、こい。こいって言いながら速攻で水の中に入っていく。へい。爆発。いけい。自分のところで爆発されても困るんよね。これは自分にもダメージがあるのだろうか。空中にもできるっていうのはいいね。あっ、飛ばされる。いや、やめてください。やめてください。シークもね、攻撃するときにさ、動きもあるのやめていただきたいんやけど。動きすぎやろっていうね。で、はっ、いけっ。なに、自分も吹っ飛びよるよね、確実に。ああ、つらい。しかも、この爆弾さ、なんかそんなにダメージ与えれてない気がするよね。どうなん？ふっ。自分関係ないところ、遠くまで投げれるとかはいいんやけど。あ、この近くでやった時さ、なんか自分もダメージ受けるような気がするよね。気のせいかな。気のせいかも。うっと、あれ、今のは、今の爆弾不発。ああ、やめてやめて。めっためためっためたにされる。いけ。ああ、お互いに飛ぶ。お互いに飛ぶ。へい。あ、そこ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 、いいぞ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 。いけ。動く回るなって。やめてください。
空中すぎた、空中すぎた、上空すぎた。はあれ投げれてない、いけ。ちょ動き回らないで、これ爆発までにさちょっと時間があるけんさ、うわ、はい、あ飛ばしたと。お今のは、今のは私の爆弾じゃないの、違うの、びっくりした、ウニラー、たまったたまったたまった、いけ。これで仕留めたいけど無理っぽいかな、どうだ、やったーやったー、カッペイさん獲得、楽々回避、攻撃をすり抜ける時間が長くなり空中回避で遠くまで、あーあーやばかったぜ。切り札で仕留めれたらなんかめっちゃ気分いいよね。なんかたまに切り札使っても仕留めれんときちょっとえーってなるもん何って感じやもん。お、マスターダルニア、マスターって何、何がマスターなの。メインファイターを倒せば勝利、護衛を残しても OK、 ステージに炎の床設置、なると大ダメージで吹っ飛ばされる、相手がハンマーを持参、強力だがうまく防げば掴むことも、ふんふんふん、炎の床やって、あ、ちょ待って、スピリッツ、これで無傷で攻撃強化、通常必殺技、でも炎の炎を防ぐっていうのはなかったんやないし、持ってないんだね。とりあえずこれはドンキーを倒せばいいってことか。なんかね、動き回るやつはさ、あれないよね。あ、マリオもだいぶ飛ぶな。マリオもなんか思ったより飛ぶな。今の何？ちょ、やめてよ。そういう攻撃、そういう攻撃なの。なんか、跳ねまくるやつはさ、これも、うん、跳ねるんだけど。なんかね、帰ってくるのはいいんやけど、帰ってくるのは楽なんだけども、動き回りすぎて、これで水が消せれば、水が逆逆、火が消せればちょ、護衛はそのままで OK と言われましても、邪魔だよ君ら、どけよコイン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 、てかプリンすげえな、なんなのなんなの、炎の床転げ回ってんだけど、やばくない。はい、解放ダルニア、マスタースピリット。マスタースピリットってなんなん？なんかめっちゃすごいやつってこと？ニューやけど。何？ちょっとよくわからないけど。まあ、すごいんだろう、きっと。ゲルドの谷、吊り橋に乗ったり攻撃すると壊れることがあるが、実は何もしなくても、え、マジで？勝手に壊れるの？ダルニアの道場がオープンした。道場？あ、ここが道場なんや。なんか爆走流道場。はい、ということで、今回はじゃあ この辺で終わりにしたいと思います。最後まで見てくださってありがとうございます。よろしければ、チャンネル登録、グッドボタン、ツイッターフォローお願いします。最初から見てもいいよという方は、動画の概要欄に、再生リストのリンクを貼ってますので、そちらからどうぞ。いつもたくさんのコメントありがとうございます。また次回の動画でお会いしましょう。またねー。多分ここでなんかいろいろ練習ができるようになったってことなんかな？うん、多分。